そう。ちょっと待って、かわいこちゃんおったで。うわすごい、これはマジか。え、こんなとこにおる。これ全然平地ですよ。平地なのにこれ見て、めっちゃ怒ってる。これね、コクワガタの女の子ですよ。かわいい女の子。へいへい、彼女かわいいね。見つけちゃった。こんなとこにいるの、ちょっと意外すぎるんですけど。おったね君。超女の子やないか。ピッカピカ。ちょっと君ピッカピカですね。ちょっと挟まれてみるか。挟め。挟まれてみようか。挟んでみろ。挟まないね。優しい女の子でした。かわいいな。こんなところに君。マジか。ピカピカでかわいいですね。よしよし。でも今日のところを返してあげようかな。いい女の子。これちょっと息子欲しがってるんやけど、返してやるかな。ね、ちょっとここにいると少年たちに見つかっちゃうかもしれないからね。実家の方逃がしといてあげよう。バイバイ、さよなら。ピッカピカの女の子でしたね。よいしょ。ちょっとね、この女の子可愛すぎてもう一回連れてきちゃいました。多分コクワガタで合ってると思うんですけど。かわいい。チルチル。ほんと、多分きっと、まだね、6月の終わりなんですけど、今日6月の21日なんですけど、まさかこんな、かわいこちゃんにこんな街中で会えるとは思わなかったな。やっぱ、いつでも GoPro 持っとくべきだわ。こうやって記録に収めることできなかったもんね、きっと。すごいな、キラキラやで。みんなわかります？この、ちょっと噛んでほしい。噛んでくれ。噛みつけ。めっちゃ嫌がってる。しつこいところ嫌われるからね。やめましょうね。程よくね、アピールして。男はね、いつでもこう程よくアピールして、ね、女性の反応を、ね、見てね、アプローチした方が成功率は高まりますから。ね、だからそのこのなんていうの、ここ今コインランドリーでね、息子たちの服乾かしてるんですけど、不審者ですよ、ただの。コインランドリーで子供たちの服乾かしながら。クワガタの女の子をセクハラしてるっていうね。かわいい。今日はもうこれでいよいよ気分がいいから帰りましょう。あと雲5分ぐらいでね乾くから。こっちから覗いてる。ほら、隙間好きなんですか。あー、隙間が好きなんですね。もう動き出した。おー、すごい躍動感がすごい。そろそろ本当にバイバイしよっかな。ね、人来ても困るしな。いやね、今度こそね、人気がないところにバイバイしますよ。ね、さよなら。ね、またね、いっぱい元気な赤ちゃんを産むんだぞ。ディアン、こいつはですね、米付き虫ですね。はい、はい。落下しました。
これね、裏返しておくとね、ピーンって飛ぶんですよ。あれ、飛ばん。うわ、びっくり。GoPro投げちゃった。これがね、米つき虫。バチンって。おお、飛んだ飛んだ。消えた、ほら。ね。こうやってね、跳ねるんですよね、米つき虫ちゃん。よいしょ、これ。これ、飛べ。これね、ひっくり返しておくとね、飛ぶんですよ。あれ、飛んだ。ここに逃げましたね。こうやって逃げるんですね。ちょっと待って、ちょっと待って。ついに、出ちゃったよ。来た。これね、完全にノコギリクワガタのね、女の子ですね。ついに会っちゃったよ。ついに。うわ、でっか。なんかでかい女の子だね。すごい。さっきの、やっぱ山の中のコンビニ違うね。でかっ。もうなんかさ、こうやって腕とかはわれてるけどさ、めちゃめちゃなんか重いもん。全然重さが違う。ちょっと待って、すごい。巨大長身女の子、めっちゃ怒ってる。なでなでしてるんだけど、ああ、ツンデレですね。これはツンデレ女の子ですね。ちょっと挟まれてみましょうか。えいえい、危ない。あ、やっぱ噛まないね。虫って意外と噛まないんだね。すごい、挟まれたらやばいと思ってたんだけど。そしたらここに見て、ゾウムシいるよ。またゾウムシ。前ゴキブリいたとこにゾウムシいる。夢の共演です。じゃんじゃんじゃじゃん。異種格闘技戦。あ、やべ、なんか怒ってる。やめよう。この女の子めっちゃ怒ってる。めちゃめちゃ怒ってる。なんかさ、こういうのってさ、あんまり怒らせるとなんか弱っちゃうっていうからね、やめとこうかな、この子は。ね、ノコギリクワガタって意外と珍しいしね、今。ね。この子の幸せを祈って、バイバイしようかな。まあ、ちなみに僕はね、結構奥さんにしつこくしてます。それはね、なんでできるかってね、信頼関係です。めちゃめちゃ奥さん嫌がってるけどね。すごい奥さんに。お、待った。待って。来た。ちょっと店員さん来ちゃったんで車内逃げました。ね、これがね、クワガタの男の子。こっちがね、ノコギリの女の子ですね。今僕の手のひらには男と女が両方ともいる状態です。ねえ、綺麗な、クワガタも綺麗だね。こうやって見るとツヤツヤしてて、ちっちゃい極小男の子と、これね、超特大女の子。まあ、種類が違うからしょうがないんだけどさ。もうもはや、何、女の子の方がでかいっていうね。虫の世界じゃ、まあ、普通なんだけどね。基本虫の世界はほら、産卵するために女の子の方がでかいのが普通なんだけど。なんだ、めちゃめちゃ怒ってるわい。すごいわ。怒ってる。男の子は怒る？もう怒ってる。で、こいつに挟まれてみるか。いけ。来い。挟めてみろ。意外と挟まれないもんなんだよね、こうやってやるとさ、ちょんちょんちょんってやるんだけど。むしろなんか、へなへななっちゃった。元気なくなっちゃったね。うえい。ひ。素晴らしい。シュー。危ない。危なくない。全然危なくない。うわぁ、なんかもっと大型のやつとかに巻いたくなっちゃった。チュチュ。シュシュ。すごいね。もうなんか虫ハントの神様と言ってもいいかもしれない。さて、さすがにね、ちょっとこの子たちもかわいそうなので逃がしてきます。またね、またいっぱい子孫を残すんだぞ。はい、これで帰り道です。私こう見えてもですね、妻がいるんですよ。本当素敵な妻でね、こんな夜な夜なね、出歩いてるんですけど、妻がおりましてね、人間の女性をね、口説くわけにはいかないので、こうして
虫の女性を口説いてますね。それならね、あのほら不倫にはならないので、今流行りの不倫にはならないから、いいんですよね。まあ決して叶わぬ恋ですけどね。いや今日は本当素敵な女性2人にね、あ、2人じゃないな、2匹にね会うことができたので、もう大満足なので帰りたいと思います。